周りの男の人がみんな振り返るんですけど、この水着おかしいかな。あの、破れたりしてないか見てもらえませんか。男子生徒の君と二人っきりで海に来るなんて、なんだかいけないことをしてるみたい。他の子には内緒だからね。ナンパが多くてうっざいわ。相手にするのが面倒だから、あんた隣にいてくんない。恋人っぽく見えるかもしれないでしょ。あのカニのせいで散々な目に遭ったにゃ。あんなところを見られるなんてちょっと恥ずかしかったかもにゃ。水着姿にならないといけないなんて、恥ずかしくて顔から火が出そうです。でも頑張りますよ。生徒に泳ぐ練習に付き合ってもらっちゃうなんて、立場が逆になったみたいで変な感じね。今日はよろしくお願いしますね、先生。なんちゃって。
焼かないように日焼け止め塗ります。でもこんがり焼けたあなたって美味しそう。なんちゃって、私にも塗ってくださいね。夏は恋の季節っていうらしいにゃん。君は誰かに恋してるのかにゃん。ちなみに私はたい焼きに恋をしてるのにゃん。あなたは記憶喪失で泳げないんですよね。もしあなたが溺れたら私が助けてあげますね。あ、人工呼吸とかもしますから安心してください。魔族の女子校に通っていたから、男の子と海に来るのってすっごく憧れていたの。今日もまた一つ、君に夢を叶えてもらっちゃった。こんなにも海で遊ぶのが楽しいだなんて、今まで感じたことがなかったかも。君が一緒に来てくれたおかげかな。日が暮れるまでまだまだ時間はあるから、この後もいっぱい遊ぼう。あ、
怪我にだけは気をつけるんだよ。海に行っても泳げないから退屈かもなんて思ってたけど、結構楽しいじゃない。なんでかな。もしかして、もしかして私はメイドですけど、あなたといる時だけは普通の女の子でいたいなって思うんです。今の発言、お嬢様には秘密ですよ。泳いで遊んでたくさん食べて、リゾートバカンス楽しかったですね。また来たいな。お、冬になったら雪山とかもいいですよ。スキー、雪合戦、お鍋、シチュー、カレー、焼肉、楽しいだろうな。海でも山でも夏でも冬でも、あなたがいれば私はとっても楽しいです。ずっとずっと一緒にいてくださいね。約束です。君はいつも真剣に私と向き合ってくれるにゃ。お互いいいコンビだと思わないかにゃ。カップルだとは言ってないからにゃ。また来年も来ましょう、美食殿のみんなで。もちろん、あんたも一緒にね。なんて、来年のことなんて話してもしょうがないか。私たちが一緒にいるかもわかんないしね。
みんなバラバラになってるかもしれないしね。でも私今年の夏が楽しかったこと絶対忘れないわ。だからあんたもずっとずっと覚えてなさいよ。いいわね。お仕事手伝っていただいてありがとうございます。メイドたるもの本来はご奉仕する立場なんですが、あなたにはなぜか甘えちゃうんですよね。本当に優しいですね。こんな風にされたら勘違いしちゃいますよ。ダメですよ、そういうのは。大人になってからですからね。いつも助けてくださってありがとうございます。私はダメダメなメイドですが、これからもよろしくお願いしますね。あの星空とっても素敵だったにゃ。隣にいたのが君で本当に良かったにゃ。お宝探しも楽しかったにゃ。猫の形の貝殻もあの思い出も君と作った大事な宝物にゃ。素敵な宝物に出会えて私には最高の一日だったにゃ。君もそう思ってくれてると嬉しいにゃ。